毎日お疲れ様です。ポッドキャスト内政ノートナビゲーターのことはです。その1の10。今回はこの番組のラストとなります。そして前編と後編に分けて2回にわたってお届けしようと思います。お越しいただきましてありがとうございます。高野幸次郎です。エピソードの0から数えると、今夜でちょうど12回目です。この焚き火をずいぶん長い間、一緒に囲んでいただきました。この旅で見えてきた景色を皆さんともう一度一緒に広げたいと願います。この言葉を届けたいと思っている誰かのもとへ届けたい。そんな気持ちで今夜ここに座っています。今までも、そしてこれからもありがとうございます。はい、高野さん、はい、今回もお願いいたします。こちらこそお願いします。はい、この旅を振り返る前に、はい。一つ私も確認したいなと思っているんですけ皆さんにね。れども、はい。はい。リスナーの皆さんも今、うん。この焚き火のそばに座れている感じがしていますか？うん。忙しい毎日の中で少しだけ立ち止まって自分の内側に耳を傾けてきたかなと、そんな積み重ねが今夜ここに届いているとしたら、それだけで私は十分だと思っています。この番組の合言葉、覚えていますか？高野さんがいつも最後に言ってくれている一言。あなたの再挑戦を支える一歩をここから。今夜もその一歩を一緒に踏み出せたらなと思っています。古藤さん、ありがとうございます。そうですね。立ち止まること自体がもう十分な一歩だと考えています。はい。高野さん、はい。前回お届けしたその1の9では、組織の健全性をめぐる12の対話というお話をしたと思います。はい。私が組織崩壊を体験をして、それをどういった原因とか要因だったかっていうのを大学院で客観的に分析研究をして、その状況の中で、こうやれば、こうさえしていれば、こういうことに気をつけていたら、組織は崩壊することはなかったっていうことを、立証した中身で、あえて、皆さん方にこういった状況は大丈夫ですかって聞いているのが12の対話っていう形でまとめさせていただいてます。はい。うん。で、その12の対話は4つのステージがあって、はい。まずステージ1は理念と目標は魂を失っていないか。うん。そしてステージ2はその沈黙は健全ですか。うん。そしてステージ3は成長の裏で誰かが疲弊していないか。うん。ここまでのお話が前回だったんですが、はい。今夜は最後のステージ4ということで、10番から12番の問いに、迫っていきたいと思います。はい。はい。ステージ4のテーマは、うん。その命綱は一人に依存をしていないか。その命綱は一人に依存していないか。どれだけ情熱的なリーダーがいても、どれだけ優秀なキーパーソンがいても、その一人に頼り切った組織はいつか必ず揺らぎます。はい。そしてリーダー自身もまた現場から浮かび上がっていくことで、知らぬ間にその孤立した命綱になってしまうことがあります。はい。その中でこの10番の問いなんです。はい。で、10番はリーダーの理想、パーパスとかビジョン、リーダーが最初にその組織を作ったわけですから、当然理想があります。理想うん。と現場の実情との間に、現場の実情ですね。埋めがたいズレは生じていませんか。スタートはうん。ずれてなかったとしても、何年かやっていくうちにずれてはいないか、うん。ズレを確認はしていますかっていうことで、10番を皆さんに問うています。はい。はい。リーダーの理想と現場の、人のズレっていうこうん。とで、これはその1の3でお話をした氷山の話ともつながるのかなと思います。鋭いですね。はい。はい。
リーダーが見えているのは、水面の、ちょっと出ている一角に過ぎないということなんですかね。うん。コタさん、その水面の一角に過ぎないというのは、海面から上に出ている結果とか出来事とか、そうはい。いったものしか普段リーダーが見えなくなっているっていううん。ことを私は、ここで表しています。はい。で、私のその失敗の中核にあったものも、このズレだったんですね。その大きなはい。要因がこのズレだったんです。うん。で、私はもともと、政治を志すにあたって、いわゆるそのうん。地盤とか看板とか、カバンもですね、うん。何もないところから国政に挑んできて、駆け上がっうん。てきました。はい。その経験が私にその強い自信と、理想を与えてくれたんですね。うん。選挙の実績はあるし、国政での重要ポストも担えるようになってきたし、うん。国会議員の140名を束ねるですね、議員連盟の中核的な存在もですね、になってうん。きましたし、はい。その自分にはその組織を動かす力があるという確信が、いつしか疑いのないような、正うん。解になっていた。もうそうん。れを信じきっていた。うん。しかしその一方で事務所の現場、特に東京の事務所ではなくて、私の選挙区である高知の事務所では、スタッフたちが、うん。答えたい。私うん。の思いに応えたい。でも届かないと静かにやはり不安を抱えていました。はい。そのズレを埋めていたのが、5でお話した翻訳機、うそのナンん。バー2であったり右腕の方だったんです。うん。うつまりん。私の理念を翻訳をして現場に伝える。その人がいなくなった瞬間に翻訳が止まり、ズレが一気に表面化していったんですね。うでん。10番の問いは、私のその組織崩壊の診断書そのもうん。のなんです。うん。リーダーが現場をしっかりと見ていくということが大事だというのが10番の問いですね。そうですね。はい。では、その次、11番の問いに移りたいと思います。組織の、11番は組織の要石となっているキーパーうん。ソン。役職で言うと、副社長とか専務とか、そういった組織によっても違うんでしょうけど、そのトッうん。プのその右隣にいる右腕のキーパーソンが、もしうん。明日いなくなっても、組織が回り続ける仕組みが今ありますかと。うん。その人の善意とスキルに頼り切っていませんか、うん。依存してませんかっていうことを問い11では聞いています。これうん。は仕組みではなくて人への依存をしているんですね。うん。う本来ならん。仕組みを作らなければいけない。うん。で、その人の頭の中にある暗黙知は組織のどこかに記録されていますか、それ以外の方々とか、それ以外のスタッフがそのナンバー2の役割だとか、仕事とかが分かってますかっていうことをうん。聞いています。はい。はい。あの人がいるから大丈夫だっていうところではなくて、うん。その要石となっている人が、壊れてしまうようなことがあった時にどうするんだっていうようなことを、リーダーは気づけないっていうところがあるということをお話しいただいたのかなと思うんですけれども、一人のその頑張っている、ものすごく仕事ができる人の善意に頼る前に、仕組みを作るという責任がリーダーにはあるんですよということですよね。うん、そうですね。はい。それでは最後、12うん。番の問いに移りたいと思います。はい。12番は、一度決めた目標や計画は絶対ですか、それうん。とも状況に応じて柔軟に見直す賢さや勇気をあなたの組織は持っていますかうん。ということなんですね。はい。はい。これはその6番でお話をした明らめる、その明るいという字にひらがなでラメると完全うん。に重なっています。うん。事実をありのままに明らかにして執着を手放すこと、うん。その一度決めた目標や計画という、固執し続けることは、明らめるのその対極にあります。そのはい。柔軟に見直す賢さは弱さではないんです。
うん、より大きな目的のために手段を変える勇気なんです。特うん、うにん。今は前提が常に変わる。最はい。初にその計画を作って実行する間に、周りの環境とか、例えばコロナとか、どっかで内うん、戦が起きたりとか、そういった環境がすぐ変わる、前提が変わる状況の中で、その う KPI なりん、その数字なりにこだわっているのではなくて、その状うん、う況状ん、況に応じた改善とかが必要だということなんですね。うん、うん、うそれん。ができていますかっていうことをここで問わせていただいてます。はい。より大きな目的のために手段を変える勇気が必要だということですね。うん、で、このステージ4の3つの問いというのは、命綱を一人に依存させないという、組織に対する問いでもあると思うんですけれども、その根底にあるのはリーダー、その人の、内政ということですね。そうですね。はい。現場のズレに気づく眼差し、要石の依存に気づく謙虚さ、あと、計画への固執を手放す賢さ。すべて内省なしにはありえない。成し得ないというところだと思うんですけれども、うん。この番組全体がその内省の積み重ねでしたね。そうですね。はい。はい。そして今回は皆さんにちょっとお願いしたいことがあります。うん。このお届けしてきたこれまでの旅の中で、うん。一番心に残った言葉を一つだけ思い出してもらいたいなと思います。はい。そしてなぜその言葉が心に残っていたのか、それだけを静かに問いかけてみてください。うん。それだけでまず大丈夫です。うん。はい。はい。では、皆さんがちょっと思い出している間に少し旅の足跡を一緒に高野さんと振り返りたいと思います。はい。はい。テンポよくいきますね。はい。じゃあ私が行きます。エピソードうん。0は車内灯でした。はい。夜の電車で車内が明るすぎると窓が鏡になる。外が見えない。映るのは自分の顔だけ。その瞬間にもどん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 周りの風景は変わっている。しかし気づかない。自分の顔だけ見ている。成功体験という明るすぎるライトが窓の外にある他人の痛みや時代の変化を見えなくしていた。これがエピソード0でした。はい。では、その1の1。こちらは、スポンジと泥水、そしてアンラン。その1の2にもこちらかかっていったうん。話だと思ううん。んですけれども、泥水をパンパンに吸い込んでしまったスポンジには、どんなきれいな水を注いでも入らない。まずは絞り出すこと。そして捨てきれない過去の残像、凝り固まった正義感、自己保身というドロドロの水を最後の一滴まで、絞り切るというような感じでしたね。はい。はい。そしてその次はその1の第3話と第4話。その氷山とその相手のその主体性を奪う、部下の主体性を奪う、ハンドルを奪うということ、そしてきちっと自分の考えを現場まで下ろすためにも、自分が言いたいことをきちっと整理をして、それを言語化にして、言語化っていうのはつまり明確化なんですが、それを明確化して、それを共有をするっていうことが必要っていうことを言っています。組織の中で見えているのは本当に一角しか過ぎないです。リーダーの不安が部下のハンドルを奪い支配を生む。リーダーが不安だったら俺がやるっていうことで部下のハンドルを奪うんですね。うん。それが支配を生むということなんですね。うん。言っておいて調子のいい時に、うまくやっといてとか、あとはうん。任すからなっていうその曖昧な言葉が何を任すのか、何をううん。まくやっていくのかっていう曖昧な言葉で相手を指示待ちの乗客にしてしまう。その部下が動かない。部下はだってそのリーダーが言っていることが分かっていないからっていうことがやはり多いんですね。だからうん。こういったことにならないようにしっかりと組織を作り直していくことが大事だっていうことを訴えています。はい。では次、その1の5。ここでは大丈夫ですの裏にある SOS というはい。テーマでお話をしました。うん。高野さんは13年連れ添った右腕とお別れした。その彼は組織の翻訳機だった
ということで、高野さんの高すぎる要求を現場が消化できるように噛み砕いて、説明をしてくれていた、そんな翻訳機を、高野さんは大丈夫だから、大丈夫ですという言葉を受け入れて送り出してしまったということでしたね。うん、その方が、お話ししてた、その大丈夫ですという静かな嘘を見抜けなかったということでしたね。うん。まあ、二人で決めた彼のその第二のキャリア。うん、お互いが了解をしてて、私は笑顔で送り出したんですが、彼はうん、事務所の実態を知っていたんで、事務所の今後のこと、私のうん、今後のことを心配をしていたんですけど、うん。私が大丈夫ですということを言わせていたっていう、大丈夫だから言ってこいよと言ってうん。大丈夫ですと言わせてしまってたっていうことはい。なんですね。彼がそのはい。嘘をついていたっていうことではなくて、うん、本当に心配だったんだけど、そういうふうな表現になってしまったっていうことだと思います。それもリーダーの責任であるということ。リーダーがその部下のその表情やうん。姿勢や、そしてその背景を知ることによって、その言葉の裏にある本当のことを気づけなかったっていう私の内省です。はい。はい。で、そのうちの6話目ですけど、これは諦める。これ諦めるとは投げ出すことではないということをお話をさせていただきました。はい。仏教の教えで事実をありのままに明らかに見ること。お医者さんがカルテを見るように自分を責めずにただ事実として見つめる。うん。泥水をかき回す手を止めて済んでいくのを待つということ。うん。私がどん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 、いろんなことで悩んでいたら、自分をコップに例えて水を考えてみたら泥水が入っているわけですね。それをうん。どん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 自分で悩んでいるとかき回していっている。そしたら一生そのままでは水が澄むことはないということをメタファーとしてお伝えさせていただいてます。はい。はい。そしてその1の7、うん。聞き切るというテーマでお話をしました。はい。沈黙は空白ではない。相手が思考の旅をしている、最も重要な時間なので、しっかりと相手の物語に耳を澄ませましょう。何かアドバイスをしたい衝動というのをぐっと飲み込んで、相手の話を最後まで聞き切るということでしたね。うん。はい。そうですね。そして自分の、正しさというところを、そういう心を手放したときに、うん。初めて本当の信頼関係が生まれる。そんなお話をしました。はい。そして、前回のその1の8と9、8話と9話ですね。傷跡は誰かのための地図になる。先に鎧を脱いだ人だけが相手の鎧を解くことができる。うん、泥の中に一緒にしゃがみ込んで伴走者となれる。うん、失敗は終着駅ではなくて、誰かの道しるべになり得るっていうことを9話でお話しさせていただきました。はい。こうして並べてみると不思議なことが浮かび上がりませんか？社内灯、泥水、氷山、翻訳機、カルテ、沈黙、傷跡。どれも実は見えていなかったものを見るという行為につながっているんです。うん、うん。そうですね。なんだか全部が一本の糸でつながっているような気がしますね。なるほど。そうなんです。私は今日この最終回で一つ新しい、私の気づきをお伝えしたいと思います。はい。この旅全体で貫いていた、今、琴葉さんが言った一本の糸の正体についてです。はい。それは実は反省と内省という言葉の違いに隠れていました。はい。琴葉さん、こはい。の番組は内省ノートというタイトルです。うん。でも実は私、最初からこの内省という言葉を正確に伝えていたかどうか、ずっと実は自信がなかったんです。うん、そうなんですか？うん。高野さんは内政の専門家として語っていると私はずっとそう思っていました。うん。うん。違ったんですね。うん。実は私がこの番組を始める前にやっていたのは内うん。省ではなくて反省だったんです。エはい。ピソードのゼロでも少し触れましたけど、
反省は自分が悪いで終わりやすい。うん。内省は何が起きて、なぜそうなって、次にどうするかを扱うと。うん。あの時、自分でそう言いながら、本当の深さまでは分かっていなかったのかもしれません。はい。反省と内省の違いですね。うん。もう少ししっかり聞きたいです。うん。琴葉さん、もうこれ分からないですよね。うん。ね、ちょっと分かりづらいですよね。そうですね。だから、改めてうん。共有したいと思うんですけど、はい。反省と内省って似てるようで、実は全く違う心の動きなんです。うん。で、この違いを正直にお話しすると、まず反省。これうん。は過去を振り返り、何が悪かったのかを評価する。何がうん。悪かったのかを評価する行為です。はい。あの時、ああすればよかった。自分が悪かったっていう方向に向かいやすい。うん。真面目な人ほど自己批判、うん。うん。ループに入りがちです。はい。本来ですね、批判という言葉は物事を正しく評価するという意味を持っています。うん。でも、自己批判になった瞬間、評価の対象が行動とか構造とかシステムではなくて、うん。自分自身になってしまうんです。うん。あの判断が間違っていたではなくて、自分うん。という人間がダメだという方向に向かってしまうんです。うん。うん。けど、行動は変えられるんです。でも、自分という人間をですね、裁き続けても実は何も変わらないんです。はい。真面目であるがゆえに、裁判官と、これ例えばですけど、うん。裁判官と被告が同じ人物になっているんですね。うん。それが反省の罠です。はい。私が辞職直後にやっていたのはまさにこれで、うん。頭の中の法廷でひたすらに自分を裁き続けていた、うん。検察官とその自分と弁護人の自分が終わりのない裁判をずっとやっていたんですね。うん。眠れない夜が続いたのも、この内なる法廷が閉廷しなかったからなんですね。はい。反省は大切です。うん。しかし、失敗を直視することは必要です。うん。ここで誤解してほしくないのは、反省が悪いと言いたいのではなくて、うーうん。ん、内省が正しいという言いたいわけでもないんです。うん。よしあしの話ではなくて、そこで止まってしまうかどうかの話なんです。はい。反省は何度も言いますけど、入り口では必要です。はい。ただ、そこに居続けてしまうと出口が見えなくなる。うん。次の一手にはつながりません。うん。考えることをやめてしまうんです。反省だけで。うん。そして気づかないうちに、また同じ失敗や過ちを繰り返してしまうことがあります。はい。それは反省が、裁きが終わっていて、学びには、反省で裁きが終わっていて、学びに変わってないからなんですね。うん。で、人生は有限なんで、そのうん。有限な時間を内なる法廷の中で使い続けるのか、それともうん。次の一歩に使うのか、どうするかは、すべて自分次第です。うん。うん。学習理論でも、人はネガティブな感情の中では学ぶことはできないとされています。はい。自己批判という感情の嵐の中では、未来に役立つ学びが生まれにくいんです。うん。高野さんがエピソードゼロで言っていた内なる、法廷というお話でしたね。自分を裁く検察官と、自分を守る弁護人、そのどちらも、自分が、なんだろう、どちらも自分でやっているから、もうずっと戦い続けている。そういうことですよね。うん。裁かなきゃいけない。でもこうだ。こういうことだったんだ。という言い訳も言いたい。私も、もう日々そういうふうなことで、たくさん経験があります。琴葉さんの場合は結論が出ますか？まあ、そうですね。時間はかかっても、でも解決をしないまま、うん。次に向かっていることの方が多いような気がしてきましたね。
解決っていうもか、法廷う、うん、に例えると、どちらが正うん、しい、正しくないが決まらないうちに、もういつしうん。か忘れてっていうことですか？もう、こう、忘れないと次に行けない。もう、前に進もうっていう感じで。うん。はい。なるほど。うん。まさにそれなんでだ、すね。反省のはい。罠は繰り返うん、し再生になるんですね。うん、うで、同じ映像をん。何度巻き返して、もう見ているだけでは映画の結末は一向に変わりません。で、はい。そんな経験、琴葉さんにも今あったということだったんです。うん、う正直ん。に話してくれてありがとうございます。はい。琴葉さんだけじゃなくて、多くの人が、私もそうだったんですけど、同じ経験をしています。うん。これ、琴葉さん、忘れた頃に同じ失敗してますよね。そうですね。うん。本当に。うん、これはまさに反省が裁きで終わっていて、学びに変わっていない証拠であって、うん、う裁判をん、繰り返しても構造を変えなければ同じ判うん。決が出続ける。はい。そして、向き合うことが面倒になってくるんですね、そのうち。うん、もう面倒くさくなってくる。うん、もう今日は寝ようって、もうそういう時もいい、それでいいんですけど、これもうん。実は自然のことなんです。はい。人間の心は痛みから遠ざかろうとやっぱりするんです。それはうん、弱さではなくて、もう弱さでもうん、強さでもなくて、当たり前の心の防衛反応なんです。うん、ただ、遠ざかり続けると気づかないうちに同じところにまた戻ってくる。うん、うん、だから必要なのはもっと真面目に反省しようではないんですね。もうう気合とかん、根性とかでないんです。うん、う反省ん。の仕方そのものを変えることだと思います。はい。それが内省です。うん、反省を超えて未来に向かわせるものを、このうん、番組で使ってきた内省の4つの問いを思い出してください。はい、うん。小田さん、思い出して。はい。内政ノートの4つの問い。まず何が起きたか。うん、事実ですね。うん、事実を、カメラのようにしっかりと見る。で、その時にどう感じたかという感情を素直に出す。うん、そして、なぜそう感じたのかということを、背景とか価値観とかバイアスというものがあったのかなということを、深く考える。そして、次にどうするのかというのを本当に小さな一歩でもいいので、ベイビーステップ、この4つを考えるということでしたね。うん。うん、どれも大事ですね。で、このはい。4つのプロセスを通じて、自分を裁かずに観察して、次の一歩を選ぶ。はい。反省のように自分を責めるだけではなくて、今の自分の状態をありのままに見て、それで自分を受容しながら次へ進む。それが内省うん。なんです。うんうん。受容しながら進む。その言葉本当に大事だなと思います。まうん。ずは自分を受け入れるっていうこと。あの、エピソード0で高野さんが言っていた言葉を思い出しました。お、うん、反省は自うん、分が悪いで終わりやすい。うん。でも内省は何が起きて、なぜそうなって、次にどうするかということを扱うんだよという、この言葉の本当の深さが今ここでやっと腑に落ちた気がします。10話目で。うん。はい。うん、はい。なかなかこう自分を知るって難しいですよね。内省ノート何回かやってきましたが、まだまだもっと深くっていう、高野さんのコメントも何回かいただいたんですけど、うん、はい。こう、明らかに見るっていうところもあったと思うんですが、うん、そういうふうに、内省とうん。反省、反省から内省に行くという、その橋を渡る旅を私もしてきたのかなと思っています。うん。はい。事実を、カルテとしてしっかりと見る。で、そのそ時に自分を裁かない。う。うん、ただ事実として、見つめるという、うん。それが内省の第一歩でもあるんだろうなと思います。絶対にそれが必要ですね。はい。で、実はこれは私が2年以上かけて確信に変わったことなんです。うん。大学院でその研究では自分の失敗を感情ではなくて事実としてうん。信頼できるデータを集めて見うん。つめるところから始まります。はい。
なぜこうなったかをですね、言い訳なしに掘り下げていく。言い訳はね、出てくるんです。うん、けど、それを言い訳なしに。で、自分がうん、言い訳をしていたら他から指摘してもらう。そこうん、まで徹底的にしてですね、掘り下げうん、ていく。うん。で原因の奥にあるさらに深い原因まで見ていきます。はい。そして大切なのは、それが自分の失敗だけの話に終わらせないことなんです。うん、同じような立場のリーダーや組織にも同じことが起きるのか。うん、もし起きるとしたらどうすれば防げるのか。うん、私一人の失敗から誰にでも使える学びに引き出す。そうん。れが私が目指した研究だったんです。はい。仮説を立てて検うん、証し、またうん、問い直す。うん、うそのん。繰り返しの中で気づいたのは、このプロセスが内政の4つの問いと全く同じ構造であるということだったんです。うん、研究室でやってたことと、この焚き火のそばでやっていることが同じだった。内うん、政は自己啓発の言葉ではなくて、学術的にも裏付けられた確かなプロセスです。うん、そして仏門では事実をありのままにあからめること、うん、自分を裁かずにただ静かに見つめること、うん。その教えを私は体で学んできました。はい。ある日、この2つ、大うん、学院での研究と仏うん、門での修行が完全に重うん、なったんです。うん、言葉も違いますし、場所も違います。でも向かっている先は全く同じだった。うん、うそのん、瞬間から内省という言葉が私にとって単なる概念ではなくなりました。うん。自分の人生をかけて身をもって確かめた確固たる確信になったんです。はい。そして、この番組の旅全体を振り返った時に、う一つのん、発見がありました。うん、で、ゼロからですね、うん。9の10回は反省から内省へ少しずつ変わっていく旅だったと今は思っています。はい。高野さん自身も、反省から内省に旅をしていたっていうことだったんですね。うん。はい。このポッドキャスト、この番組の全体が、高野さんと一緒にその内省への旅をして、そして、まあ、夜から日が昇ってくるように、だんだんと明るくなるっていう、そんなグラデーションを今、私、思い描いています。うん。うん。反省だけでは自分を傷つけてしまうことがあって、内うん。観だけでは気づきは深まっても次の一歩が出にくい、考えにくいことがあります。はい。一方で内省はその両方を引き受けながら未来へ向かわせる言葉なんです。うん。だから内省は終わりがありません。うん。人生そのものがその連続だと思います。はい。この番組はもう終わりますけど、内省のうん。旅は続いていきます。はい。ただ、決して誤解してほしくないのは、内省は自分を変え続けなければならないというプレッシャーではないということなんですね。うん。うん。変わらない自分を受け入れてもいいんです。はい。変えたい自分が少しずつ変わっていることを静かに確認するのもいいです。うん。その両方が内省には宿っています。うん。足元を見つめながら、それでも前を向く。なりたい自分へ、行きたい場所へ、うん。叶えたい未来へ、内政はその歩みを支える一番確かな道具だと私は確信をしています。はい。琴田さんね、うん。私はね、実はそれを50年間知らなかった、気づかなかったですね。うん。うん。何度も言ってもあれなんですけど、うん。失敗して仏門に入って、大学院をはじめたくさんの学びを得て、初めてうん。たどり着いたんですね。うん。だからこそ、遅すぎることはないとみんうん。なにも言えるんです。うん。どんな年齢からでも、どんな失敗の後からでも、内うん。省は始められます。
はい。誰でもいつでも何度でも挑戦できる。そしうん。て一度その力を知った人間はもう迷わないと思います。はい。内政は私は唯一無二の力だと確信をしています。うんうん。それは私が学んだことであって、皆さんと共有をすべき宝だと思っています。はい。はい。素晴らしいですね。内政が、自分を助ける力となっていくんだという、そんな力強い言葉をいただきました。うん。うん。では、最終回の前編、この最後にうん。一つ。はい。はい。今日の、テーマは、最後は反省と内省の違いということでしたが、うん。今、皆さん、どちらに近いですかね。うん。反省の中にいるとしたら、自分を裁くのを一旦やめてみてください。そうですね。うん。頭の中の法廷を今夜だけ閉廷する。うん。それだけでいいです。うん。もし内省が自然にできているなら、今夜その感覚を誰か大切な人に一人話をしてみてください。そうなんです。はい。うん。あなたのその言葉が誰かの焚き火になるかもしれません。うん。高野さん、今日もありがとうございました。はい。後編では、この旅の最後の扉を開きます。ゼロで語ったリボン、最短がどう変わったのか、そしてこの焚き火をどう手渡していくのか、後編でお会いしましょう。ありがとうございました。